がとうございます。まあ入れるなら今のとは逆のくっちゃかね裏の方がリズム的にはいいかなと思いました。であとやっぱりバイオリンはこう自分のタイミングでいっちゃってるのでこう合わないっていうか感じがしましたね。いらないじゃないの。インテンポじゃないからねバイオリンは。だからそうするとバイオリンのとこだけシェイカー抜くっていうのはおかしいのでなら全部入れなくてもいい。コクワナホノアオピラにカコマイカウワイの毎回2つ目から今のところもう一回取り出します。はい、ありがとうございます。でかいんだけど中国語が